はいどうも、ルールカーです。黒騎士と塩の魔王、久しぶりになったんですけれども、動画撮っていきたいなと思います。まあ基本バベルの塔の挑戦動画になるんですけれども、アップデートのお知らせが、本日メンテナンス後に到着したので、そちらもちょっと紹介していこうかなと思います。で、まあ、クエスト中にギルド連合ともトークできるようになったよと、クエスト中にギルドの人ともトーク可能になったよということだったり、アクセサリーのサブスロット枠が増えましたと。でまだバベルの塔で手に入るイベントダイス分のものはリリースされてないですっていうことでしたね。であとはゲリラとか降臨の予約ができるようになった、モンストみたいに。でプッシュ通知で来るようになると、連絡が。で画面見ててもギルドバトル開始5分前って出るようになったりとか、結構なんかユーザビリティが上がってるなと。でバトル練習まだ触ってないですけど、これもやろうと思います。でバベルの塔も、進行状況だったり、仲間の進行状況が分かったりとか、すぐに出発から各回クリア時に、挑戦する回を選択する画面へ戻るように変更、クリア時そのまま次の回を選べるようになりますと。まあ、今までちょっとどうだったかよくわかんないですけど、一回しかやったことないんで。まあちょっと不便だったところがあったってことですね。で、ギルドバトルが配置をね、マスターが、いや、サブマスター変えられるようになったとか言って、これ笑っちゃうなと思ったんですけど、まあでも、そういうのも戦略の一つなんでね。で、乱入するクエスト、ロビーですね。で、やってるクエストがハードなのかノーマルなのかっていうのもわかんなかったみたいなんですけども、それがわかるようになったと。で、キャラのジョブで、上級職になると、SP スキルが解放されたりするんですけど、それが何が封印されてるかっていうのが分かるようになったと。アスカアクセサリーのちょっと変更があると。で、ギルドとギルド連合の人もフレンドと同様、フレンドメーターが溜まるようになると。フレンドになってなくてもね。なかなかね、細かいとこなんですけども、更新されてますね。あとは最終支援に必要な時間が11時間から8時間に。これも結構いいですね。で、これ読むと魔法石5個くれます。ということですね。はい。じゃあ早速ね、バベルの塔を挑戦していきたいと思います。で、バベルの塔が、まあ、今後、ルビー、あれやね、宝石集めか、の要になってくんのかなと。自分では勝手に思っております。こういうことか。こういうことか。連合の人ももうほとんどやってないね。早いな、クレイグさんとか。頑張ろう。で、このミッション達成のね、チェインフィニッシュを達成するために、わざとね、アクセサリーとか外して、戦うといいよっていうのを教えてもらいました。なんかチェインで倒さないともらえないらしいんで。3600ぐらい下がったな。結構下がるな。いきます。22日までなんで、あと1週間ないぐらいですかね。ちょっと1回からもう1回チャレンジしようかな。弱いっすね。これ4チェインできる？これ4チェインできますかね？敵3体しかいないけど。ちょっと勉強が必要ですね。2回上ヘアリー光、どういう親切ですね。アクセサリーに分けありますよって教えてくれますね。これどうしようかな。スキルとりあえずとかホーリージャッジメントとか使えるまでたまんないもんね。絶対ひたすら衝撃雷衝撃撃つしかない。ラリーじゃね。
まあ、一撃で倒せなければ。本当なんか25回ぐらいまではもう結構ちょろいらしいです。ランチェインって出ないからもうちょっと不安でしょうがないな。チェイン出なかった。チェインやばい。チェインベタですね。チェインちょっと調べよう。連続で攻撃してボスにとどめを刺した場合、これあれかな、難しいね。 NPC と息合わせていくのもすごい難しいですね。まあフレンドの助け借りたりとかしながらやるのもいいのかもしれないですね。まあとりあえず難易度だったりとか、まあどんな感じなのかをちょっとお見せすることを優先して進めていこうかなと思います。間に敵の攻撃が挟まったりとかしちゃダメってことですね。しかも敵のボスに向けてそれをやると。だこれだったらジョーヒポグリフ、今間に入れられちゃいましたね、こういうね。NPC のコントロールは難しいな。これは頑張るしかない。NPC を連れてかないなんていうのもできないし。まあでもイベントダイスは手に入るんでね。ただ4、この魔法石が本当惜しい。ほんと1個でも多く魔法石欲しいですからね。まあ、こんな感じで黒騎士結構コンテンツも増えるの早くて、あと、まあ、情報修正、下方修正いろいろありますけど、その時には説明をねしっかり入れてくれる、まあ、結構ねそこら辺親切なんじゃないかなと。これは言ったか、3チェイン畜生、自分も入れれば4チェインでしたね。NPC と息合わせてチェインするのは難しいな、本当に。いや、もしね、やり方こういうやり方でやるといいっすよとかっていうのあったら、ぜひコメント欄にお願いします。魔法石欲しいんで。とりあえずね、5階まで登って一旦終了しようかなと。で、まあこれ導入部分なんでね。で、その後は、なんか、要所要所、やっていけたらいいなと思っております。いきなりボス。あ、これなんか気をつけろって言われた。トーテムポールみたいなやつに気をつけろって。
こいつバッファーなんだね、トーテンポール。ラブレイブとか言って、ラップでスクッとか。よし、3差かけた。もう一発、もう一発。チーンは入ってない。残念。やったー、ガチャチケット。実はね、ガチャチケット結構溜まってるんですよね。なので、ちょっと引いていこうかなと。俺、多分だけど、充実してない編成があると思うんですよ。ウォーリアが、2677。ウィザードが2900。ウォーリアがね、充実してないんですよね。なので、ウォーリアのガチャをね、引いてみようかなと思います。ファイターガチャ。14枚あるんで、14枚引いていこうかなと。優勝席は持ってないんで。14枚引けば、SSR2 枚ぐらいは1枚は出てくれるんじゃ、今、ちょっと、出ちゃいましたね。欲が。1枚は出てくれるんじゃないかなと。10連。これ一気に10連できるんだね。いいね。親切。ガチャチケでね、あんまないじゃないですか、こういうシステム。頼む！よし！よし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 ！これ来た、SSR1 枚確定。いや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 。SSR 出たけど、アスモデウス？あー、危ねえ。 S レア誰だ？もう一度 SSR、S、うえぇマジか。2枚出たけど、もう進化済みのアスモデウスとミカエルなんですけど、ミカエルしかも、この前ヒーラーガチャで当てたんですけどいやー、ショックだな。トリスタン、まあこれは悪くないけど、あーもう4枚いきます。マジか。なんかここら辺のなんか、あ、目玉のキャラ欲しいんだけど。ゼウス、ゼウス出たらまあひっくり返っちゃうな。いけ、対月なし、エースなし。わー、終わった攻めて、攻めて虹色に。よし、なった。 SR 以上は確定。よし、頼む。あー、一応 SSR も1枚出ましたね。持ってのでしたね、パイモン。畜生。極端にファイター出ないな。アタランテか。極端にファイター出ないっすね、俺。これちょっとしばらくファイターガチャだな。これレアガチャ券ね。メダル100枚で10枚買えるって美味しいんですけどね。メダルそれ以外にも使うからね。いや、悔しい。悔しい。ほら、降臨でさ、このロールじゃないとダメってやつとかって結構あるじゃないですか。それがね、できないから。はい、というわけでね、バベルの塔の紹介と、動画でした。もしね、参考になったよっていう方、これから黒騎士やってみたいなと思った方、いらっしゃいましたら、ぜひ
高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。これからもバンバン出していきますので、お楽しみに。バイバイ。